ここでね、今日の紅白を審査していただきます審査員の皆様をご紹介いたします。まずは、演歌会から来ていただきました森進一さんでございます。こんばんは。はい、森進一さんでございます。先生、今赤と白どっちが勝ってますか？こんばんは。こんばんは、入りました。皆さん、大きな拍手。アルトサックス、ティラミス吉田よろしく。そして、横浜ベイスターズじゃなくて、横浜 DeNA が来てもらいましたね。中畑清監督、絶好調。絶好調入りました。拍手。ノーランになりまして絶好調じゃないです。あのモノマネはやったもん勝ちですのでね、皆様温かい拍手で、ね、お願いします。絶好調中畑清、そしてトランペット名立てとこ中原よろしく。テナーサックス
テナーサックス漫才会から来てもらいました増田岡田の岡田圭介わお、はい、かくん岡田さん、岡田さんどうですか今の心境は。閉店ガラガラ、はい、ありがとうございます。ハグ、テナーサックス、サトシー部長よろしく。そしてそして誰行きましょう、こっち行こうかな。キーボード、キーボード、女優界から来てきました沢尻エリカ。別に、あ、別に入りました、ありがとうございます。どっちが勝ってますか今赤白。はい、別にですね。何を聞いても別にという命令を与えてます。キーボードマカロンリーちゃんよろしく。ですね、ドラムス、ドラムス、漫画界から来てもらいました。マンダ金次郎。さっきから何をぐだぐだぐだするんじゃ。はい、これも大きな拍手。杏仁豆腐土佐ちゃんよろしく、ドラムス。そしてですね、コーラス。これはね、野球界を引退されてタレントとなっております、坂東英二さんよろしく。ほんま頑張っていいかな、勝ってほんま自分ら、ほんまに。はい、一番クオリティ高いです、拍手。エクレアノイコよろしく。そしてですね、ギター、下手のギターいきます。フジテレビから来てもらいましたね、あ、お笑い会からね、12時の番組、森田和義先生。髪切った、髪切った、拍手ですよ皆様。温かい拍手お願いしますよ。ゴジマロール床垣だ。そしてですね、野球界から来てもらいました、あの、ごめん、はい、全然ホームラン出てへん。そうですね、ナイスホームラン、ジャイアンツの原監督。あの、ほんまに低いんですよ。昨日の試合ね、惜しかったですね。いや、惜しいの問題じゃないですよ、どうしましょう。あの、モノマネするつもりがね、はい、全然モノマネのテンションにならない。なるほど、そういう時は閉店ガラガラいきましょう。はい、はい、ブラックサンダー金次よろしく。そして、コーラス、パーカッション、それからボーカル、これも女優界から来てもらいました、吉高由里子。ハイバーナーレウェイ、ハイバーナーレウェイ、何言ってるか分かりません。ブルーレイニワちゃんよろしく。そして髪できた、出てくんの。あ、歌舞伎界から市川海老蔵。テキーラをグラスに注ぎましょう。いや、僕ね、今日ちょっと最近どうですかね、桜とか見れなかったんですけど、今日ちょっと空き時間に丸山公園行きましたね。ゴブザキですね、今日このもう 2,3 日ゴブザキになりますけど、僕あと 2,3 日したらゴブ狩りになりますから。この前鈴木出たらやめてるだけ。原平さんに3000点。市川海老蔵こと、ヘンドリックス松島よろしく。そして私が所属で2学こと、チョコボール順平でございます。よろしくお願いします。桂小枝でございます。よし、行ってみようっと。ありがとうございます。